増田、匿名ダイアリー、パチスロやらねえか。お前がいつも現実生活で感じる様々なことを匿名ダイアリーに書いてるのは知っている。それは時に炎上したりして日本死ねは国会まで行ったな。すごいよ、増田。パチスローやらねえか。匿名ダイアリー。パチスローやらねえか。パチスローは全てが詰まっている。生きている素晴らしさ。人生の素晴らしさ、生命の素晴らしさ、すべてがパチスロに詰まっている。増田はきっと現実生活、会社であったりとか、家族との関係、恋人の関係、夫婦の関係、いろんなことに疲れているから増田を書くわけだ。書くことは人を救ってくれる。インターネットで反響を呼べば何か解決策も生まれるかもしれない。でもそれとは別の解決策も模索してみてもいいんじゃないかな。増田、パチスロやろうぜ。きっと匿名ダイアリーを書いている増田は学歴もそこそこ良くて会社もいい会社に行ってるんじゃないかと思う。うん。インターネットの知識も高くて、いろんな本を読んで、漫画だってたくさん読んでるかもしれない。でもきっと、パチンコ、パチスロはやったことないんじゃないかな。うん。なかなか初めて行くにはハードルの高いところだけど、パチンコ、パチスロに行くと、増田が今まで触れ合ったことがないようないろんな人がいる。もちろん怒ったら台を叩くような怖い人だっているし、うん、平日の昼間から毎日いるよくわからない人だっている。でもな増田、そういうお前のいる世界とは違う世界の人々と触れ合うこともいいんじゃないかと思う。うん。きっと違った答えが見えてくるし、世の中には自分の知らない世界があるんだ。そんな風に思えるかもしれない。そしてな、増田。増田はタバコもギャンブルもきっと嫌いだと思うけど、うん。パチスロっていうのはかなり完成された遊戯だ。うん。アニメがきっと大好きだろうな、大好きであろう増田は、マドカマギカとかやってみたらいいんじゃないかな。北斗の剣もやってみたらいいかもしれない。バジリスク、絆をやってみるのもいいかもしれない。でも俺はマドカマギカをおすすめしたい。あの台は神だ。まあ、お金がもったいないって思うかもしれないけど、例えば5円パチスロとか 2.5 円パチスロ。うん。京都には1円パチスロなんていう、もうコイン1枚が1円なんていうものすごい低レートのパチスロだってやる。うん。1円パチスロで1万円使うのは多分1日じゃ足りないと思うな。うん。1万枚使うのはまあさすがに何日かかかりそうだ。まあそんなことは関係ないんだけど、うん。ただメダルを3枚入れて、レバーを叩いて、そしてボタンを3つ押す。この動きに生きている素晴らしさというのが全て詰まっているんだ。うん。まあつまり大当たりを引く、メダルが増える。ただそれだけかもしれないと増田は思うかもしれないけど、パチスローをやるとレバーを叩き、そしてボタンを止めるときに、リールを止めるときに、まるで運命を
手づかみしているような、そういう感覚だってやるんだ。増田、匿名ダイアリーに文章を書く。それとは違うものがパチンコ屋には溢れている。そしてそこで学ぶこと、感じることということが、増田の悩みを、憤りを解決してくれるかもしれない。俺はそう思うんだ。ただパチスロはその完成された遊戯性において、時に借金までしてパチスロをやっちゃう人がいる。ギャンブル依存症ってやつだな。それはさすがにお勧めできない。うん。パチスロは勉強すればするほど勝つ確率が上がっていく、そういう遊びだ。きっと勉強とか研究とか、うん、データとか、そういうことが大好きであろう増田はきっと勝てるはずだ。増田、パチスロやろうぜ。うん。三好に自信がないというか、多分初めてで三好はできないと思うから、ミリオンゴッドとかハーデスとかマドカマギカの初代とか、化け物語とか、そういう目押しができなくてもあんまり損しない台をからパチスローを覚えるんだ。うん。バジリスク絆とハーデスミリオンゴッドは目押しができないことで損することは何もない。だから安心して目押しを覚えるんだ。マスダ、パチスローやろうぜ。そしていつの日かパチンコ屋でどこかですれ違っている。そんなことを俺は今夢見て仕方がないんだ。マスダ、パチスロやろう。そしてまたどこかで会おう。じゃあ今日はこの辺にしとくわ。うん。パチスロ、それは生命の素晴らしさが全て詰まっている。そのことは覚えておいてくれ。それではさようなら。センキュー。